来週は交流会のコーナーがやってまいりました。ちゃんと今回は土日のうちに配信できそうかなということで、月曜日5日から見てまいりましょう。ノーベル賞の発表が始まりますね。ノーベル医学生理学賞の発表があります。まあ、日本取れるのかどうか、ね、東大の先生とかちょっと注目されていますけど、どうなんでしょうか。そしてアメリカ9月の ISM 非製造業景気指数が23時発表です。国内指標ありませんが、検査発表グレート SD、ウェザーニューズ、スーパー富士、ウォークは薬王堂、統制丸か、毎日コムレットということで、お昼の配信アーカイブ残してますけど、そちらではちょこちょこ触れましたけどね、クレート SD とか薬王堂とか、ね、ドラッグストア、どうなのかというところで、スーパー富士はちょっと前に情報修正出したのかなかなと思いますね。ドラッグストア2社、あとでちょっと細かく見ていきましょう。注目です。6日、ノーベル物理学賞の発表がありますね。そしてアメリカ8月の貿易中止、21時半発表です。決算発表、イオンモール、ユナイテッドスーパーマーケットホールディングス、三栄三共立山、ワラビア日曜ホールディングス、日本 BS 放送、青木スーパー、フェリシモあります。まあ、イオンモール、結構きついですかね。まあ、ユナイテッドスーパーマーケットホールディングス、こっちはね、食品スーパー系ですんでね、結構いいかな。青木スーパーとかね。あと日本 BS 放送、ワウワウとかね、スカッパーチェザーとか意外とというか、まあまあいい状況ですんで、ちょっと注目していただけるといいかなという感じです。7日、ノーベル化学賞発表、そして FOMC 議事録9月分ですね、発表になりました。アメリカ8月の消費者信用残高が明けて4時発表です。国内8月の景気動向指数が10時に発表になりました。決算発表、ファミリーマート、ウェルシア、イオンフィナンシャルサービス、一番屋、イオンディライト、ベル24、マックスバリュー西日本、マックスバリュー東海、サーラ、イオンファンタジー、ファーストブラザーズかな、天満屋スーパー、小売りが目白押しです。そして8日、9月の都心オフィス空室率が11時、そして9月の景気ウォッチャー調査が14時、桜レポート出てきます。そしてノーベル文学賞、村上春樹は取れるのか。決算発表、東西ブン&アイ、ローソン、良品計画、久光製薬、シフト、ベルク、ディップ、野村工芸社、理想教育、クリカンドリバー社、北光科学かな、メイコーネット、大場、キャリアリンク、丸前、エルですということです。セブン&アイ、ローソンあたりちょっと苦戦しそうな感じがするんですけどね。良品計画、シフト、ディップあたりかな。で野村工芸社はそろそろアク抜けしたい。こんな感じで思ってます。理想教育とかも、まあ、そろそろまた上がってきてもいいかなって感じしますけどね。はい、こんな感じです。9日、週末かな、金曜日。8月の家計調査と毎日勤労統計調査が8時半発表。そして、ノーベル平和賞発表あります。決算発表かなり多いです、この日。安川電機、マニー、ライフコーポレーション、ジーンズ、坂田の種、OSG、島中、吉野家。まあ、島中はもうね、あれですけどね。近鉄百貨店、岐阜県製作所、竹内製作所、ローゼ、日リテールパートナーズ、大黒天、プレナス、カーボス、ワキタ、CSP、セントラル警備保障、オンワード、キリンド、ライク、マルツェン、柿屋総店、東京個別指導学院、金見食品、川崎山沢、いわき、滝氷、エスクローエージェントジャパン、オズ産業、ブロッコリー、霞ヶ関キャピタル、日本フィルコン、J グループ、エクスモーション、メディア工房ということであります。月火ぐらいまで、ちょっとね、改めて、見ていきたいと思いますが、5日、クリエイト SD。ね、まぁ、あ、ちょっと週末、水曜、まぁ、あ、木曜なかったですが、水曜、金曜で下げてきたんで、多少買いやすいところになってきてるかなという感じですね。朝、ちょっと飛びつきたい感じがありますね。あと、薬王堂、5日、薬王堂。リもちょっと注目、こっちは買いやすいかな。薬王堂と、あとは富士はその情報修正多分出したんですよね、だと思うので、ちょっともうやることないかなって感じね。業績やっぱりいいんですけど、ちょっと動けないですね。そんな感じです。6日、わらべや日曜とかどうですかね。食料品、
ああ、安いのか。アク抜けできるか。アラビアニちゃん。ユナイテッドスーパーマーケットホールディングス。75日にサポートしてくれるかどうかですかね。これもまたちょっと今安いので買いやすいかも。今だけね。っていう感じですかね。そんな感じかな。日本 BS 放送。ちょっと飽きない薄いんでね、やりづらいですけどね。日本 BS 放送と、大きスーパー。これも飽きない薄いんでね、ちょっと取引しにくいですけど、随分間空きますからね、価格のね、ちょっと怖いですけど、まあ、面白いかなとは、まあ、そんな感じですかね、月からね、注目決算銘柄でした。ということで、週末、まあ、先週いろいろありましたね、本当にね、ちょっと指数、まあ、日経平均株価で見ちゃいますけど、まあ、木曜はね、商いが終日行われないシステムトラブルによって、商いが行われないという事態がありましたし、まあ、その辺の細かい話とかっていうのは、あの配信の、生配信の方で触れてるので、アーカイブ残してますんで、もしよければ、木曜の前場後場、ご覧いただければなと思います。システムのところの話とかね。話してますね。で、金曜日が下げました。金曜日の1分足ですね、5番の、大体5番の動きでを出してます。13時以降ぐらいかな。出してまして、14時前のところで急落してるっていうところが、トランプさんが、コロナ陽性だったっていう、報道があったところから、急速に下げました。何事かと思いましたからね、私もこの時ね。っていう感じで、で変なところでちょっと先物ロング入れたりしたのギリギリ売れたんですけどね、22,130円ぐらいでロング入れてみたら、ね、まあその後すぐポンと上がって、あ、これちょっと危ないなと思ってすぐ決済できたんですけどね、ちょっと持ち続けてたら危なかったですね。まあそんなんで、随分安く終わってしまいました。もうしょうがないですけど、そんなまたなんか日本時間がそういう影響を受けてね、なんか嫌になっちゃいますけどね。そのところ受けて、先物はね、結局、その後、切り返してきまして、23,190円まで戻ってきております。ただ、そうは言いながら、ね、米株はちょっと売られましたよね、週末、金曜日ね、トランプさんの一方、陽性、コロナ陽性の報道あってから、134.09ドル安、27,682.81ドル、0.48% の下落、ナスダック 2.22% 下落ということで、ちょっと下げてしまっております。あと原油も随分売られたんですね、それね、37.01ドルということで、37ドル台まで、売られてます。為替もちょっと円高なんですよね、105円33銭ということで、若干リスクオフのムードになってます。まあ、どうなんでしょう、重症化しなかったりとかしたらね、まあいいんですけどね、大統領選への影響とか、もうちょっと気になるところですし、この先。まあ、バイデンさんが有利とかってなってくると、ちょっとね、また相場には重しになりやすいですんで、まあ、ちょっとその辺の動きは気にしていかなきゃいけないですね。まあ、ちょっとその辺の報道を見ながら、右往左往する展開が今週あたり続くのかもしれないですね。あとは、まあ、小売の決算本格化みたいな感じなので、まあ、スーパーとか、巣ごもり消費関連、みたいなのが、まあ、期待通り強いのか、まあ、期待までは届かなかったねぐらいになってしまうのか、ちょっとね、その辺は気にしていきたいところです。はい、ということで、今週も、もう今週になってしまうのでね、5日間、ちょっと寒くなってきたなと思ったら、また暑い日がちょっと続いてますけど、また頑張っていきましょう。ということで、以上。静かですけど、来週はこれを変えでした。